あともう少し。やあ、危ない。どうせだよ。よしと。リップすごいよね。リップでさ、血色が変わりますよね。ちょっと唇が腫れちゃって。乾燥で割れちゃった。それがちょっと今日カトレア公園でね、ちょっと動線がうまくいかなくって、そうで、マイクがね、メンバー、私のマイクがメンバーにぶつかっちゃって、そう、それで私のマイク、自分のマイクがここにゴン当たっちゃってしまって、でびっくりして、めちゃくちゃびっくりして、そうで気づかなかったんですけど、その後ろのね、鏡みたいな、こうミラーみたいなやつがあるじゃないですか。そしたらここの歯が血だらけになっちゃってて、ここが全部血みたいななっちゃってて、で、あ、これ履けなきゃと思って、で、歯も欠けちゃって、ここ、たかかが、そう、歯欠けちゃったんですよ。めちゃくちゃ痛くて、うん、こんな感じで、そう、だから生誕祭までにね、うん、治るといいなって感じなんですけど、そう、だから今日笑えなくって、なんかこっちが上がんないんですよ。めちゃくちゃ痛くって、そう、こう上がっちゃって、そう、もう痛いのとショックすぎて、自分の中で、そう、でも戻んなきゃって思って、なんかパニックになっちゃって、一応戻りました。そう、めちゃくちゃ痛いです。そう、だからもう多分自分の中でなんかショックすぎて、過呼吸が止まんなくって、戻れなくって、そう、びっくりした。後ろの鏡見たら自分の歯が血だらけだったから、そう、でもお乳出なきゃいけないから、もう泣きそうになりながら出てました。そう、でもさ、全部なんか多分動揺しちゃって、そう、もう今でも泣きそうなぐらいそう、でもさ、メールだとさ、伝えられないかもしれないから、みんなに伝えとこう思って、なんか心配かけちゃってる人に何も言えないのあれかなって思って、ちょっとあれなんですけど、でも今日は配信もしたいと思うんで、ぜひ。そう、でもこういうことはステージに立つ以上ね、いっぱいあると思うので、だから気をつけて、引き締めてね、頑張っていきたいなって思います。そう、もうショックすぎて、でもびっくりしちゃって、自分の中で、そう、曲中にね、何回も泣きそうになっちゃって、でもそれが悔しかったです。つう、今日はボード書きました。そう、でもね、多分ね、ママさんが言ったんだけど、唇の回復は早いらしいです。そう、2回目って頑張んなきゃって思って、
今日はねこういう配信じゃなくて普通にメイクをちょうどしてるから配信しようって思ったんですけど、なんか涙が出てくるうわやだ、この涙もやだ。今日は普通に配信しようと思ったんですよ。最近ね配信ね好評だから、配信全然できてない人だから配信をたくさんしようと思って、よっしゃ。歯医者さんね、近くの歯医者さん、いつも行ってる近くの歯医者さんがなんか明日やってなくて、だから違う歯医者さん探そうかなって思ってますね。1日2日で治ったけん大丈夫って。本当そう、なんか回復力がすごいあるらしくって、だからもうワンチャン明日ぐらいに治ってんじゃないかなって。そう、痛みは痛いけど、でもなんていうの、それよりなんかショックが大きかったです。夜ご飯はそうめんを食べました。今日はねお乳が明日ないっていうことで、これは食べれるって思って、そうお乳の時はちょっとお腹がポンポボリになっちゃうから、そうめん、大好きなそうめんを食べました。え、猿年言えなかったね。猿年言えなかったので泣くの今でも面白いどういうことですかって。猿年が言えなかった、多分私負けず嫌いなんだと思います。多分負けず嫌いなのかどうなのかな、わかんないけど、すごい猿年でなぜ泣いたのだろうか今でも不思議ですねそうめん作れるの、そうめん作れるの、そうめんは作れます。そういうことヘビアの感想、そういうことヘビアの感想見たときはまさかあの一人の声っていうのかな、一人の歌声のパートがあるっていうのにめちゃくちゃびっくりして、あ、メール非承認来ませんでした、非承認じゃなかった今の鼻のすすり方可愛くない、もっといや今のさ鼻のすすり方ブサイクでした、やだ、もう一回やって。ソロパートは緊張します、めちゃくちゃなんか緊張します、だって一人だから、一人ってさ、だってなんかさその結構歌割りがパートがいっぱいあるなんかアイドルグループさんだったら結構あるかもしれないけど、なんかその結構 AKB は3人4人5人3人みたいな感じだから、ジブリみたいだった話のすすり方がジブリだった、だからめちゃくちゃ緊張して、めちゃくちゃ緊張しました。でもなんかみんなお披露目の時にみんな驚かせたいなって思ったんですけど、なんか私の声が結構特徴的らしくてすぐにバレましたそう、追っかけ、最初の追っかけは全部歌わせていただいてて秒で気づいたって、本当クルタンとワカニャンわかる、ワカニャンはもう誰でもわかる、本当に特徴的すぎてなんか虜になるよね。すぐわかるって、本当ですか、すぐわかる、そうめんメールも来た、おお、頑張ってさっき書いたやつや、そう、私エミリーさんとミクさんの歌声が大好きで、本当に大好きで、
そうな、あの二人の歌声が特に大好き。私はみんな誰の歌声が好きですか？配信終わってメール読みまして、ありがとう。メール取ってくれて、そうおこがを、そうメール取ってない方ぜひ取ってください。でもね、ほとんどそういう麺系の料理をするときはリュウジさん、リュウジさんだっけ、あの話題のねリュウジさんを見させていただいてます。クルタンってもうみんな優しいんだから。エレタンさんの歌はもう大好き、わかる。なんか透き通って、なんかアニメのようになんかさ、主人公感のがありますよね。あの歌声がなんか異次元っていうのかな、すごい。今日ミクさんが声間に合ってよかったね。ミクさんめっちゃさギリ、なんか本当に始まる直前まで来なくって、お仕事で、でえミクさん間に合うかなって思ったら、もうなんかすごいもう来ましたって感じで、そう来てらっしゃったからよかったって感じでした。すごい間に合ったみたいな感じで、みんなで「あ間に合ったのね」って感じでした。だってもう20分後ぐらい、20分後に公演始まるぐらいに着いてましたから、もうすごいですよね。切り替えができるのがあすごいって思いました。ヒーロー感わかる、遅れてやってくるヒーロー。お誕生日、定期的にお誕生日おめでとうございます。まだです、ちょっとあともう少しだと思います多分。でさ、その誕生日忘れてて結構忙しくって、そう忙しくって結構誕生日忘れてるんですけど、だからその早めのなんかお誕生日おめでとうっていう方がいるおかげか、なんか誕生日のことを思い出します。うん、あれに入ってるんだって、あ本当だ、背景がハッピーバースデーになってる、固定コメント、なるほどね。ちょっとまだ言わないでください。クルタの生誕祭入りますって、嬉しい、ありがとうございます。なるほど、誕生日仕様だからみんな今日が誕生日だと思っているんだ、なるほどね。テロップ入れとく、誕生日じゃありませんっていうテロップ入れときます。あすごい、ミラーボールが来ました。これは歌えっていうこと、この世界が雪の中に見たーい、いい曲すぎる、さすがに。
お乳のコールしたい、わかる。あーあーうんあらーですよね。ウェーブってお客さんも知ってますか？あのウェーブ皆さんしてくださいって言うんですけど、まだ知らない方が多くて、みんなみたいな方が多かったので、知ってる方はぜひウェーブしてくださるとすごく嬉しいです。ウェーブ難しいですか？ウェーブ難しいのかな。そう、みんななんか戸惑ってました、まだみたいな、ウェーブが始まったぞみたいな感じ。ウェーブしてください、お願いします。ウェーブ早いよね、わかる。ウェーブも早いと思ってます。そう、片足立ち、そう多いんですよ、お乳は。ね、私バレエ習ってたから得意かなって思ってたけど、靴がぶっかぶかで、もう全然体幹がなくなってしまう。そう、中敷きたくさん入れてるんですけど、中敷きで調節してるんですけど、靴がね、ちょっとね、可愛いでもき、お乳上履きみたいな感じでモコモコのピンクのポンってついためちゃくちゃ可愛い靴なんですよ。だからその片足出しする時だけ裸足になろうかな的な。あ、今日はね、今日はトレーナーさんがいなかったので、シップはシップっていうかテーピングできなかったんですけど、そうだから今日はお尻のみという、シップの出演、シップシップの出演はなしっていうことだったんですけど、ドガの立ち方が綺麗で嬉しい。3番です。あれはバレエ習ってる方には分かる。なんか5番がこの足だとするじゃないですか。5番はこういう右足左足をこうクロスするんですね。で3番はこの間、右足左足だとしたらこの間にお互いのなんていうの、かかとをこうね、中央にっていう、中心にって感じなんですけど、あれは3番で立たせていただいています。そう、なんか4番って難しい。4番は5番、3番を開くのが4番だった気がする。そう、3番を開くのが4番だから4番の方が簡単です。なんかね、この足の筋肉をキュッてやんないと綺麗な5番がで3番ができないから難しいです。そう、縦になっちゃうんですよ。やっぱりキュッてやったらこの横になれば横になるほどいいんですよ。綺麗なんですね、この3番は。そう、でも縦、やっぱり私も習い始めの頃は縦になったんですけど、こう平行にするのが綺麗なんです。足を引き締めてね。でもめちゃくちゃうまいわけじゃないです、バレエは。まあ習ってるぐらいにはできるっていう感じです。何言ってるかわかんない。嘘、伝わんない。嘘、へーって絶対興味ないじゃん。興味持って。へーって絶対に興味ない返事で。回転綺麗って嬉しい。いや、多分私体力ないのかな、体力ないのかもしれない、体力ないのかもしれないですね。なんか誰よりもなんか疲れてる気がするけど、みんな多分疲れてるじゃないですか。なのにめっちゃ呼吸荒くなるから、なんか体力が多分ないのかもしれない私は。
回転の後の顔が決まってるって嬉しいな。体力、そう体力作りのために、あとなんか抜き方っていうんですか、その全部さ全力でやっぱりかなんて言うんですか、緊張してるじゃないですか、1回目とか2回目とか3回目とかさ、まだ始めたばっかりの時って、だから肩に力が入っちゃって、もう結構全部全力でやっちゃってるし、緊張でさ疲れ、おお綿棒が飛んだ、緊張でやっぱりさ疲れるじゃないですか普段より、だからその緊張も取れて、うまいその綺麗な抜き方、綺麗なこの逆にその手抜いてるとかの抜き方じゃなくて、その綺麗なね抜き、あのダンスの力の抜き方を覚えていきたいなって思いました。でも変なところで力抜いたらさ、ただへにょへにょに見えるだけだから、いい具合にね、ね、なんて言うんですか、頑張っていきたいなって思います。ね、愛知すごいよね、乾燥しちゃってさ、すごい、いやずっと頑張ってたからさ、本当にさみんなでもう乾燥した時、愛知が乾燥しましたっていうなんかツイッターに来た時に、もう楽屋みんなで愛知が乾燥したってなって、おめでとうってなってました。そう楽屋で準備中に、すごいマジで、愛知ならここ点は余裕です、これは余裕かもしれない、すごい。 NMB のお宅ですが、チーム K4 の個展ぜひ見に来て、嬉しい、ぜひ見に来てください、頑張ります、楽しませます、すごいよね、6時間、6時間も走ったの、えぐいな、ね、ずっとトレーニングしてましたよね、すごい、約6時間だったの、わあすごい、でも元から得意だったわけではないと思うし、その頑張ってね練習というかトレーニングとかしたからこそ完走できたと思うから、愛知は結構努力のなんていうんですか、塊ですよね、努力って感じです、尊敬してます。そうなんかいろんなことに努力してる気がする、毎日配信だったりもだし、なんかあんまり諦めてるところを見たことがないからかっこいいなって思います。生誕祭が初ココ展って嬉しい、いや絶対きついよ、生誕祭、どうだろうね、2回転まだ何も情報が来てないからわからないです。そう当日が生誕祭です。ブタメンの絆ブタメンの絆浅そう、やだ、グルタンは走るの2月です。短距離は多分得意だと思うけど、長距離はねちょっとすぐ息が上がってしまうタイプなので、
呼吸が苦しくなって無理ですね。100年先でものクルタンチッキも欲しすぎたって。100年先でもね、難しい、めちゃくちゃあれが一番疲れますね。なんかゴーゴーハイウェイじゃないか、常連なんかアンコール明けが何気疲れそうって思うかもしれないけど、なんかその100年先はザ・体感っていう感じの曲で、めちゃめちゃなんか脳と体と軸とみたいな感じ、めちゃくちゃ疲れます、全部疲れるって感じだけど、めっちゃ楽しい。その代わりなんかその努力っていうか、その研究していくのがめちゃくちゃ楽しくって、そう楽しいです。踊ってる時はその達成感がすごくって、その疲れがまた楽しいって感じですね。うん、達成感があります。終わったって感じ。そしたら終わったって思ったらリボン始まって、ジャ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 ンって始まるからさ、面白いです。楽しい公演ですね。お誕生日おめでとうありがとうございます。毎日誕生日かもしれん。私インスタのストーリー見てくれてありがとうって、ぜひぜひメンションしたら結構見に行きますので、なんで何かおたかつしたりなど私に関係あるものならぜひメンションしてください。公演の感想とかもねお待ちしてます。新しいうちわ作って、嬉しい。ちちちちちうん、痛い。そう、醤油がめっちゃ染みていたこと。あ、そう、結構いいねしちゃうかも。そう、見ましたよって、多分見ましたよっていうのは伝わると思うけど、なんかいいねしたくなっちゃうんですね。そうめんは歯に染みなかった、歯には染みなかったけど唇にはめちゃくちゃ染みたので左の口で食べました。うん、もうこういう感じで食べた。治るといいな早く。結構と唇を閉じた、もうここら辺で唇閉じてるんですよ、腫れすぎて。うん、唇が閉じれないんですね、痛くて。こうすると痛いんですよ、めちゃくちゃ。何を塗ればいいんですかねこれって。治るように念じとくわって。ありがとう、ありがとうさん。器用でしょ。リップクリーム治るんか。カレー塗ったら治るしょ、絶対治らんやろカレー。逆にね、なんかいろんな成分入ってそうだもんねカレーって。なんとかビタミンなんとかみたいな。ビタミン B を飲む、分かった。生誕祭までにはね、ね、お見送りでみくりにクルタンのうちは可愛いってね、可愛いって言ってた。あれ可愛いでしょ、自慢。私も自慢です。なんかファンの方が他のファンの方とかメンバーに褒められてるの
を見ると自分も嬉しくなります。うん、いいでしょって、うちのファンなのよって感じで。誰かにいつも楽しそうってやねって言われた。いいこと、すごい、え、いいな、めっちゃいいじゃん、それ楽しそうじゃん。楽しく生きられるのが一番ですよ。くるみに褒められたいって、褒めます。じゃあたくさん褒めます。で、結構自分のうちわとか生誕 T シャツとか着てくださる方には絶対にありがとうって言うようにしてますね。いや、なんか違う話したいことがあってありがとうって言えない時はあるけど、なんだかなんだかだねとか言っちゃう時はあるけど、ハート送ったりね、なんかこうやってやったり結構してますね。生誕祭用のチア作ってるって嬉しい。裏表来るたんだよって、大事ですね。それは結構お見送りで来るたまったらこうやってくるくるって手首くるってて、手首ドリルなんじゃないかっていうぐらい早くやって違うメンバーになってることとかありますから、やっぱ裏表が来るたんなのはそう結構高得点でございますね。結構見てます。あれあれれ、あ、骨が鳴りました。ゆっくり足の骨が鳴りました。骨骨骨骨、くにちゃんのいる劇場公演に早く行きたいって来て。でも来れなくても DMM っていうやつがあるからぜひ見てください。でもね、本当に実際に見てほしいけどね、そう思ってくれるのが嬉しい。来てほしいな。いつも DMM でごめんなさい。いや、DMM でもめちゃくちゃ嬉しい。見てくださるっていうのが、興味を持って見てくださるっていうのがすごい嬉しいです。ゆうくるラジオね、撮れてないんですよね。でも全然スケジュールが合わないんだと思う。そう、でもスケジュールが送られてくるんですけど、今日撮ってもいいですかとか、でもその話すらないから、多分お互いのスケジュールが全然いなんかオフのいい日が、お互いに空いてないんだと思う。お互いがオフの日が全然ないんだと思う。そう、チーム離れちゃったから、だからその話すらできなくって、そのこの日やりますかみたいな、多分ね。そう、劇場行きたいけど初心者にはハードル高そうな感じがしてしまって、全然そんなことないですよ、全然。でしかも今ならさ、そのコールとかわからないっていう悩みとかもさあるかもしれないけど、今コールがないから本当にメンバーのことをね、こうやってずっとね見れる、その集中して見れる
と思うので、ぜひそんなにハードじゃないと思うし、来てみたらすごい楽しいかもしれませんよ。私もなんか公園行くの怖いなみたいな思ってた時あったけど、連れられて、母に連れられて行った時はめちゃくちゃ楽しかったですね。もう一回行きたいってなりました。そうで行くまでがね怖いですよね。わかる。でもその入る仕組みが私わからないから、HKT のだから詳細とかはそので全然わからないんだけど、多分優しい方がね、話しかけたら、質問したら答えてくださる方たくさんいると思うから、スタッフさんも優しいし。ね、出張公演ね、最近ねあんまりしてないからしてみたいですね。顔認証はちょっと難しいな。石器ビンゴ、石器ビンゴってなんだっけ。え、そんなのあった、なんだっけ石器ビンゴって。え、昔はさ席選んでた気がした、なんか選んでましたよね。あれなんだっけ、あ、自由席だったんだ。で今は指定席ってことですね。そうなんだ、知らなかった。なるほどね、選べたんだ、はあ、入る順番がビンゴ、懐かしい。そうだったそうだったそうだった、めっちゃそうだった、思い出した、めっちゃそうでした。そう、最近聞こないなって思ったら指定になってたんですね。なるほど。ね、なんか列になってましたよね。で、この番号が呼ばれた列が先に入れるみたいな。で、今は決まってますもんね。今5時間前に席が分かる。あ、そうだ、結構直前なんだ。1日前とか、その当たった時にもう分かるものだと思った。結構もう直前なんですね。へえ、そうなんだ。じゃあもうドキドキじゃないですか。もう明日席いいといいなって感じ。ねえ、待って、思ったけどさ、今日喋れてるからさ、歌えるよね。なんかぶつけた時はあのめちゃくちゃ腫れてたんですけど、今は少しだけ収まったとも言えないけど、収まったから歌えるけど、歌えるかなこれ。歌えるよね、さすがに。だって頑張って歌ったんだもの、公演で。アドレナリンが出たから歌えたかもしれないけど、いけるかな。冷やそう、冷やす、今日はやめときます。
そうね、生誕祭にね響かないように今安静に着きます。48番ね、当たりたいね。48番ね、48番ってあれってどうやって決まるんだろう、そのなんて名前ってリクエストするのかな、こうやって呼んでくださいなのか本名なのか、え、ワンチャン本名かもしれないですよね、登録した。それだったらめっちゃおもろい。だってさ、ニックネームがさ、ニックネームでもしさ、そのオタクを、オタクってかファン、ファンっていうの、 HKT のファンをしてる方だったらさ、本名割れ本名割れるからさ、公開処刑ねえ、サルスエ見てぶつかったのびっくりしたし、その後吐けたからびっくりした、悪夢びっくりした本名でもあれはわかりますよ、オンライン握手会は本名が、皆さんの本名が昔だっけ、で今はわかんないけど分かってました、名前が表示されるんですよで、あ、この人、この方はこういう名前なんだって本名なる。そう、見えてます、本名が。昔はどう、今はどうか分かんないけど、普通に漢字ってで表記されてたちょっと面白かった。そのさ、名前に由来したちょっとニックネームの方もいれば、本当に全然関係ない方もいらっしゃるから、そう、下の名前でやってる方もさ、上の名字が分かっちゃったりさ、ちょっと名字分かると面白くないですか、名字分かるのおもろいよねなんか面白い。プレゼントは本名バレないです、プレゼントはニックネームだった気がします。例えば私がクルタンだとした、クルタンだとしたらクルタンさんから来ましたみたいなだった気がします。竹本くるみさんとは書かれなかった気がする、クルタンさんだった。でもフルネームを、全員のファンの方のフルネームを覚えるのはさすがに大変だから、やっぱニックネームはいいですね。預けるとき本名を書く？え？でも本名で届いてないから多分大丈夫ですよ。本名じゃない。いつもニックネームで届いてます。だから本名じゃないです。そう、何々さんからいただきましたっていう付箋が貼られるんですよ。付箋みたいな、テープみたいな、紙がペタってそのプレゼントに貼られる。多分気遣ってニックネームにしてくださってるんだと思います。じゃあなんかアカペラで歌いますか、なんかちっちゃい声で何か。
うまく歌えるかわかんないけど、あ、住所とかツイッターのアカウントとかインスタのアカウントとかそういうアカウント名は消されてますね。そう、メンバーには伝わらないようにはなっていると思います。そう、いつもそうな気がする。東京だからさ、公演の挨拶、さ、自己紹介 MC がさ、ちょっとペペペってさ、もう、ペペペってなっちゃって、ちょっとごめんなさいって感じでした。すいません。公演ね、楽しかった、今日も。でも、ここてんって楽しいです。ね、ここてん楽しい。確定申告ね、確定申告ね、疲れるよね、わかる。今ね、やってますよ、竹本家も。何歌おう、なんかあるかな。明日誕生日って、おめでとう。早めのおめでとう。あ、でも今日12時になったらおめでとうじゃん。おめでとうございます。 Happy birthday to you、 Happy birthday to you、 Happy birthday dear。 明日誕生日の方と、今日誕生日の方と、明後日誕生日の方と、1週間のうちに誕生日がある方、ハッピーバースデートゥーユー、おめでとう、おめでとうございます。でもこんなファンの方さ、たくさんいたらさ、毎日誰か誕生日そうじゃないですかね。あさってで、私自分に渡す、もうすぐ忘れちゃう自分の誕生日。みんなが言ってくれないと、多分私普通になんか普通にね暮らしていたら、もしアイドル活動しなくて、本当に自分の誕生日忘れていたと思う。普通に自分のこと言わて恥ずかしいめっちゃ恥ずかしいことするじゃん。やばい、寝落ちそうね、言われる。私の配信って眠くなるらしいです。寝ないでー、今声起きた方絶対いる。寝ないで。どう起きたかな、多分ね10人ぐらいは今の声で起きてると思います。何歌おう、何、じゃあこの
でもこの世界の歌のリズムわからん、あの歌ったことないから。ジッパー、ジッパー、ジッパーの歌詞調べよう。ジッパー歌詞。シリアルをお皿にぶちまけ、遅れちゃいそうって叫んでる。半分気が、半分着替えたワンピース、慌ただしいモーニング。僕の名を何度も呼んで、ミルクはどこって聞くけれど、冷蔵庫以外にしまってある。ミルクなんて見たことない。そう、君は低血圧だから。Yes、 早起きが苦手なんだろう。だ、なんか今音程違ったな。大丈夫、落ち着いて、間に合うよ。合ってます？チュッチュッチュラララ。お願い、背中のジッパーちょっと上げてちょうだい。甘えた声で言われると、背中のジッパー、君を両手で抱きしめたくなるんだ。じゃーん。壁のミラーに映ってる君と僕の塩ビで、確かにセクシーな君だけど、もっともっとリアルな、リアルな、ダメダメな君も好きだ。チュッチュッチャララララ。お願い、背中のジッパーちょっと上げてちょうだい。甘えた声で言われると、背中のジッパー、君を両手で抱きしめたくなるんだ。抱きしめた、抱きしめたくなるんだ。いやートゥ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 。ここ、ここ、ここの振り好き。ここ、この振りがどこにあるのかわかんないけど、あ、間に合うようにあった気がする。間に合うよ、チュチュチュルルル。あの、わかにゃんの CDRO みたいな2番の歌詞なんだっけ。ここ、なんか、ここが好き。良いね。じゃあそろそろ終わりましょうかね。今日も見てくださってありがとうございます。ランキング読みます。13位、メラブ哲也さん。12位、なあさん、ショールーム不調だそうで。11位、バキさん。10位、若林。9位、フルさん。8位、りょうくん。あとはくゆっくり休んでるさん、ありがとうございます。7位、たつかずさん。6位、クロちゃん。あとはくクロだ。5位、勇士。4位、文太。最方向のジャッキー。あとはく早く治りますように、2連公演を作る、ありがとう。2位、和社。1位、フォンさんでした。ありがとうございます。今日おやすみなさい。明日から月曜日なんですけど、皆さん頑張りましょう。それではまたね、バイバーイ。